まず大門曳山祭りについてのお知らせです。10月8日日曜日に大門曳山祭りが開催されます。大門神社、琵琶首神社、秋季例大祭に田町、中町、西町、琵琶首の4基の曳山が昼は花山、夜は提灯山に姿を変えて町内を巡行します。庄川に架かる大門大橋を絢爛豪華な曳山が一斉に渡る風景は必見です。市内では今年最後の曳山祭りです。今年まだ曳山祭りに行かれていない方はぜひご覧になってみてはいかがでしょうか。お問い合わせは射水市観光協会0766-84-4649、または観光定住課0766-51-6676までお願いいたします。次に2023朝どれ海鮮マルシェ in 新港漁港についてお知らせします。10月22日日曜日の午前8時から新港漁港で2023朝どれ海鮮マルシェ in 新港漁港が開かれます。朝どれの鮮魚、カニ、白エビの即売や飲食販売、一般バザール、ステージイベントなどが予定されています。詳細については射水市公式観光ホームページ、きららか射水観光ナビで随時更新予定ですのでご確認ください。お問い合わせは観光定住課0766-51-6676、または射水市観光協会0766-84-4649までお願いいたします。次に映画僕らリターンズ上映会についてです。10月29日日曜日に映画僕の街はお風呂が熱くて埋蔵金が出てラーメンがうまいの上映会が行われます。上映は2回あり、第1回上映は昼の12時30分から、第2回上映は午後4時から予定されています。場所は甲州派文化ホールの小ホールです。チケットは10月2日から甲州派文化ホール、または第一院新港のフロントで販売されています。前売り券は500円、当日券が700円となっています。また第1回上映のみ、上映後に地元の出演者と本田重勝監督によるトークショーがあります。興味のある方はぜひご来場ください。お問い合わせは射水ケーブルネットワークまでお願いいたします。